蒲原鉄道っていうね、昔の電車の関係する。でこれね、廃墟の病院と博物館。怖い。これ相当に古いからね。右が交番。左が郵便局で正面が病院だよ。正面は郵便局。これもね、相当古いよね。電車。電車だ。人が乗ってたら怖い。怖いね。敏夫さんがまだ生きてるのか。そうね、できそう。もう動かねえよな、これは。